サムネとタイトルにあるように、怪我をしてしまいました。応援してくださってる視聴者の皆さん、いきなりね、こんな動画でちょっとびっくりされたかと思いますけど、本当にこのタイミングでこんな動画を出してしまって本当に申し訳ございません。12月の頭に腰をね、ちょっと怪我してしまって、で、怪我した時は、そんなにね、体感では重症ではないかなって感じで、まあ走ってもそんなにそこまで痛みはね、気になんなかったので、まあごまかしごまかし練習していって、まあ本番、ビヨンド本番にはまあなんとかなるだろうと、タカをね、くくってちょっとごまかしながら練習してたんですけども、なかなか良くなってきてないというか、腰が。まあもうビヨンドの頃には痛みとか引いてるのかなと思ってたんですけど、まあそこもなかなかね、痛みが引いてこずに、きつい動作で言うと靴下履いたり、靴を履くときなどの動作がね、ちょっとまだ、なかなかできない状態です。カロコーチにね、今回メニューを組んでもらったんですけど、カロコーチにはそのメニューを組んでもらう前に、まあ、腰のことはちょっと伝えて、メニューを組んでもらったんですけど、まあ、勘違いしてほしくないのは、カロはね、無理せずやってくださいねって伝えてくれてて、別に、竹馬さん頑張れ頑張れってやってるわけではないので、なんならLINE とかでね、メニューの消化具合とかを LINE した時とかも、一番最初に返してくれることは大体腰どうですか大丈夫ですかみたいな。無理せず行きましょうねって感じで、まあ本当に最善の選択をしてくださいみたいな感じで返してくれてるんですけど、だから、まあ僕がね、勝手にちょっと無理して、まあ練習してるってところですね。まあごまかしながらなんですけど、やっぱビヨンドが迫ってきて、やっぱね、走行距離をね、なかなか走っていかないと不安になってくるもんじゃないですか。腰がちょっと調子悪いながらもやっぱ走んないとね、若干フルなんで、どうなんだろうってとこあって、まあ若干ちょっとね、無理してたのかなってところもあるんですけど、すいません、ほんと急にね、多分、この動画になって、多分びっくりされてる方の方が多いのかなと思うんですけど、今までね、結構、順調に練習動画、ね、流してきてるんで、まあでも僕とかもね、その動画、自分の動画見させてもらうと、やっぱちょっといつもと走り方違うなってとこが若干あったんですよね。やっぱ腰かばいながら走ってるなっていう。自分ではなんかちょっと気づくとこあって、やっぱりあんま良くなってきてないんだなっていうところは正直あります。でなんですけども、ねえ。まあ本日、本当はこの動画、ビヨンド回避します。っていうね、回避させてください。皆さんすいませんっていう動画の予定だったんですけども、諦めるのもね、勇気いるんですよ。この出ませんっていう決断するのも勇気がいることで、僕にはね、ちょっとそのね、勇気がね、まだないんですよ、正直。今この撮影してるのが、26日の日曜日です。で、もうポイント練習も昨日、最後のね、ちょっと激しめのポイント練習は終わったので、まあ、4日間、疲労抜けると、本番まで。で、この4日間ね、どうにか、良くなっていくんじゃないかなっていうね、淡い期待をね、もうほんと淡いんですけど、期待をしてて、まあ、今までね、ちょっと強度の高い練習もしてきて、総力的にはなんとなく上がってきたし、まあ、16キロのね、ちょっとペース走は落としてしまったんですが、それ以外は一応、落とさずこなすことできましたし、まあなんかやっぱ自分の体とは裏腹にその走力は伸びてきてるなっていう実感、体感はあるので、なかなかね、ここで諦めるという決断がね、諦めが悪い男なので、皆さんご存知のように。ビヨンド回避しますっていうのが、なかなか今言えない状、取り出して言えない状況になってきたので、ちょっと直前まで悩ませてください。ビヨンド当日まで。良くなってくるかもしれないってところはあるかもしれないので。で、あと僕がやっぱその、一番気になったのはこの状態で、なんかちょっとギャンブルマラソンみたいになるのはどうなのかなってところもちょっとあるんですよね、正直。結構ね、前からサブ 3.5 企画っていうのは結構ね、長い企画でやらせてもらってて、まあ少なからずもそのね、応援してくださってる視聴者の方もいらっしゃるので、その方たちのためにね、そのなんか、ちょっと、博打で走りますみたいのもどうなんだろうっていうのもあるし、この体で、走り切れるのかなっていう不安も正直あるんですよね、フルマラソンって。まあ、一回しかね、僕トラックのフルマラソンしか
走ったことないんですけど、あの時は正直、もうこんだけ練習やったんだ、ここまでやりきってできないんだったらしょうがないってくらいも練習をして、自分の中でももう落とし込んでて、まあ自信も正直ありましたし、うん、もうそれでできなかったらしょうがないな、で、あの結果だったんですよね。でも今回は正直そこまで追い込めたのかなっていうところもありますし、うん、走力はね、上がってはきてるんですけど、だから皆さんからコメントでね、サブ 3.5 ビヨンド近づいてきたらもう竹本さん頑張ってくださいみたいな言ってくださるんですけど、心からその任せろとは言えないんですよね。俺に任しとけって前のサブ 3.5 のトラックの時はもう心から言えたんですよ。もう俺は絶対やるんだと思ってたんで。でも今なんかその腰っていうね、ちょっと不安要素を抱えてしまったので、なかなか初めての体験なのでね、フルマラソンに怪我で挑む。しかもね、これがちょっと走ってる時の怪我じゃないっていうのも悔やまれますしね、なかなかね、うまくいかないっすね。まあ多分ね、皆さんはその無理せず、無理しないでくださいとかいうコメントも結構ね、もしかしたらくださるかもしれないですけど、まあ無理したいんですよね、正直ね。気分的に。ただ無理してそのね、サブ 3.5 目指してグダグダだったらね、これ、逆に失礼だし、結果がね、なんか中身がグダグダでなんかなってしまうのも良くないと思ってるので、ちゃんとしたね、挑戦記録としてね、この YouTube は見せたいので、そこをね、今ね、めちゃめちゃ迷ってます。もうめちゃめちゃ迷ってますっていうか、本当に今迷ってますね。その、この動画撮り出すときはちょっとビヨンド開始します動画を撮るっていうね、話をしてたんですけどね。まあ、この状態でも逆に、もうね、気持ちで走り切れるかもしれないし。なんとも言えないですよね、正直ね。そんな感じです。ちょっとね、話本当にまとまんなかったですけど、一応ご報告までに。そしてご報告がね、遅くなってしまって本当申し訳ないですというね、ちょっと怪我をね、隠していけると思ってたので。てかまあ、怪我を隠していけるというよりも、まあ、本番までにはもう治るくらいの怪我だなと、ちょっと高くね、くくってしまっていて、意外とそうでもなかったっていう、なかなか長引いてしまったなっていうところがね、実際なんですよね。急な動画になってしまって、多分本当皆さん、驚かせてしまってるかもしれないですけども。当日まで、ちょっと、悩ませてください。練習をちゃんとしてきて、走ってはいるので、もうそこの決断次第で別に、走るってなったら走れる体ですしね。もう、悩ませてください。すいません。ビヨンド前に、ほんとビヨンド出られる方はね、こんな新規臭い動画急に上げんじゃねえよって話なんで、本当に全然もう見ないでくださいね。逆にね。本当に申し訳ないです。みんなで行こうぜ、ビヨンドっていうね、動画をほんと上げたかったんですけどね。ちょっとまさか、自分が怪我すると、ねえ、1ミリも思ってなかったので、すいません。本当に、急にこんな、心機臭い動画になってしまって、本当に申し訳ございません。そんな感じで、また、当日、決断したいと思います。今日はご視聴ありがとうございました。